私ほがらかの2026年の目標はまずパソコンを買うことです。って驚かれた人もたくさんいらっしゃると思います。私もその一人です。というのも、私の今の PC 環境は6、7年前に買った MacBook Pro を閉じて電源をつないでデスクにつけているモニターに画面を出すっていうクラムシェルモードというものを使って今まで操作していたんですけど、去年の11月頃からどんどん調子が悪くなってしまって、いろんなサイトとか調べた結果、長く使ってきたことによるバッテリーの劣化、簡単に言うと寿命でした。長年私のことを支えてくれた仲間だったので、買うっていうことをまずこの動画で言っとかないと、ある日突然壊れた時に悲しみに暮れてずるずる引きずるタイプなので、あえてこの動画でお話ししてみることにしました。それとは別にね、転職活動ももちろん1月の中旬からおそらくいろんな会社の求人が出てくると思うので、そこも本気で頑張りつつ、新たな1年を私なりに楽しんでいこうと思ってます。